良い題名をつけたい。でもどうやってつけたらいいのか。作家ならまだこの世に生み出した物語の名前を大切にしたいところ。では良い題名をつけるにはどうしたらいいか。例えば明日殺人カラスの妄想、正義は勝つ。確かにこれらも悪くはない題名だ。もっと魅力的な題名を考えに来たい。そんな時は題名に疑問を持たせると良い。観客を引き寄せるのが題名の役割の一つ。疑問を持たせることが観客に興味を引く一つの手段なのだ。例えば組み合わせてみる。明日の思い出、明日の朝焼け、あなたと明日。組み合わせをずらす。白いカラス、カラスは鳴かない。飛ばないカラス。暗示させる、正義の鉄槌。天秤が傾くとき叫べ正義の声。どうだろう。疑問を出せることで良い概念をつけるためのフックにならないだろうか。人物、テーマ、ジャンル、キーワードを探って疑問を持たせる。今まで見てきた作品の題名も参考にしながら考えてみよう。